して、このタイミングで。狙いは娘か、それともこのシェアクリスタルか。どっちでも構わねえよ。むしろこの展開願ったりだぜ。ここでデカブツをぶっ倒す。ネプチ、ギアッチ、付き合ってもらうぜ。因縁も今日で終わりだ。てめえを倒すために編み出したこの技、早速だが試させてもらうぜ。おっと、そうはいかないな。もう、一体誰？せっかく見つけたシェアクリスタルを壊したのは。いい君だな、小娘。誰だてめえ。言えば、こうして貴様と会うのは初めてか。ならば教えてやろう。私の名はマジェコンヌ。ダーク女神と共に貴様とこの世界に終焉をもたらすものだ。私を知っているのか。知り合いか。いや、知り合いっていうか、因縁の相手にされることが多いっていうか。初めてのみんなのために説明しよう。私たちはマジェコンヌというボスキャラのおばさんとは、過去作やアニメでも嫌というほど何度も何度も戦っているんだよ。世界では多分改心しているはず。
るとこの人、私たちが知っているマジコンヌとは違うのかも。そのクリスタルで何かを企んでいたようだが、残念だったな。さあ、ダーク女神よ、小娘どもを皆殺しにしてやりな。余裕があるのか。ならばダークパープルよ、遠慮はするな。徹底的にやってやるのだ。展開するだけの力があれば、俺にもっと力があれば、あいつを倒せるのに。せめてあいつに勝てなくてもネプッチたちだけは。おい、ネプッチ、ギアッチ、ヌラリンたちを連れて逃げろ。な、何言ってるのさ、ウズメ。あいつの狙いは俺だ。その隙にヌラリンたちを連れてここから逃げるんだ。やだよ、うずめを見捨てて逃げれないってば。元はといえば、これは俺とあいつの喧嘩だ。ネプッチたちには関係ないんだ。関係ないことに巻き込んで死なせるわけにはいかねえんだよ。死なせたくないのはこっちもだよ。それにもう友達なんだから、関係なくなんかないんだから。私もお姉ちゃんと同じです。まだ会って数日ですけど、友達を見捨てることなんてできません。おいおい、お前らのその言い方じゃまるで俺がやられちまうようじゃねえか。だってそのつもりでしょ。シェアクリスタルが壊されて絶対やけになってる顔してるもん。ま、そんな顔してるんじゃなおさら置いてけないよ。けどもう俺たちにはこの場をひっくり返すほどのシェアクリスタルがないんだぞ。作戦は失敗なんだ。大丈夫、2人ともまだ作戦は終わってないよ。シェアクリスタルなんてなくても大丈夫。お姉ちゃん、それってどういう嘘、これシェアエネルギー。なんだか力が溢れる。Thank you.
諦めちゃダメぬら。うずめならきっと何とかしてくれるぬら。そうさ、これまで何とかしてくれたじゃない。それに今日は仲間だって二人いるんだ。お前らなのか。そっか、スライムたちの思いがシェアエネルギーとして流れ込んできているんだね。多分そういうこと。けどスライムたちモンスターだぞ。そんなこと今まで。細かい理屈や設定なんてこの際どうだっていいよ。まだ私たちが戦えることに変わりはないんだからさ。いくよ、ネプギア。女神の力、見せてあげます。